はい、どうも皆さん、こんにちは。シャンロンです。ということで、今回なんですけど、今回はですね、ちょっと緊急事態というか、やばいことが起きちゃいました。そのね、やばいことって何かっていうと、タイトルとかにも書いてあると思うから、皆さんね、もう分かってると思うんですけど、俺のアカウントが、100万円で売られてました。おい、誰だよ、売ったやつ、マジで。意味がわかんないわ。まあ、意味わかんないのは、まあ、今見てる皆さんもだと思うんですけど、この君油断してねえっていうね、このアカウントがあるじゃないですか。何？お前がサブアカで売ってんだろうみたいな感じで、なんか言われたらちょっとあれだから一応先に言っとくんだけど、俺じゃないです、これ売ってんの。マジで俺じゃない。だから、誰か知らない人が、俺のアカウントを勝手に売ってるんですよ。メールアドレスとパスワード、俺誰にも教えたことないですけどね。ツイート見せますね。動画の途中なんですけど、クリサポね、始めたんでよかったら皆さんクリエイターサポートお願いします。SYONN、あ、すいません、間違えました。SYNOO です。はい。皆さん、クリサポ、よかったらお願いします。はい、ということで、フォトナ隠れ子さんですと。こう見た感じ、最近できたアカウントなんですよね。で、なんか一個フォローしてるんですけど、なんかちいかわフォローし、ちょっとよくわかんないんですけどね。こちらの激レアカウントを売ります。シーズン0からお年玉などを使っていっぱい課金しました。はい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 、お年玉を使ったんだね。大事に使ってくれる人を探しています。メールアドレスを渡せます。相談値段交渉は DM まで。レイダー紫スカル。100万円で売ります。かっこそのくらい課金したので。シーズン0から課金してるのはそうなんだけど、お年玉とかを使って課金してるらしいわ。ほんと、勝手に決めつけんなよ。何しようこれ。なんで気づいたかっていうと、俺のね、視聴者の人が、シャンロンさんのアカウントじゃないですかこれ。みたいな感じで、情報提供してくれたんですけど、ちょっと今ピン音入ってるかもしれないんですけど、アカウントを売るサイトがあるんですよ。そっちの方にも、これ100万円でね、売られてるらしいんですよ。で、ちょっと写真を見たいんですけど、これ見て。約5年間貯めた。これね、俺のサムネだよね、これ。多分はい、多分今画像出てると思うんだけど、多分この動画のサムネだよね、完全に。おい、バレバレじゃねえかよ、俺ってこと。やるならもうちょい隠せよな、俺のアカウントってこと。まあ、レイダーのアカウント。俺のロッカー紹介の動画とかを切り抜いてきてんのかな。はい、で、3枚目これ、こうやってこんな感じで、紫スカルトね。だってこれ配列がさ、ちょ、見てて。この配列覚えて、みんな。モンクス、変なやつ、リーコン、レイダー、レスキュー、女ナイト。あ、ほらほら、モンクス、変なスキン、リーコン、あ、ちょ、このルビーが追加されちゃってるけど、はい、ここレイダー、あ、もう一緒ですね。はい、一緒ですもん、ここ。はい、で、これ4枚目がね、もうこれ、確信犯なんだけど、これ下に、なんかね、切られてる文字みたいなの見えるでしょ？これ多分俺の動画からスクショしてきてるんだけど、ブラックナイトと一緒って書いてるんですよ。動画作ってるからわかるんですけど、これ俺がね、使ってるテロップなんですよね。はい。この方はですね、まあ俺のアカウント100万円で売ってるじゃないですか。正直ね、今だってアカウントの所有権は俺にあるし、どういう風に売ってくんのかなってことで、なんかね、前にもあったんだよね、これ。で、その問い詰めて、で、ロビーに来るとこまで撮りたかったんだけど、俺がすぐに動画出しちゃってバレちゃって逃げられちゃったよね。だから今回はバレないように慎重に行きます。はい。DM を送って、いろいろやり取りをしてから直接呼んでね、最終的にはアカウントを買ってやろうかなって思います。はい。ということで、行きましょうか。ということでね、この人に、DM を送りたいと思います。まず、これ最初にどうしようかな。まあ、多分、買いたいですみたいな胸を伝えればいいよな。だからまあ、最初丁寧に言った方がいいか。おい、てめえ、なんで俺の赤、売ってんだよ。勝手に売ってんじゃねえよ。こんにちは。アカウントまだ売ってますかとかいいか。アカウントまだ売ってますか。返信返ってくるかがどうかが、ちょ、まだわからんか。とりあえず俺はね、もうずーっと待機しないといけないんだよ、これ。あ、もう待機します。ちょっとですね、今、これやりとり待ってて、で、そっからね、やりとりをしてたんですけど、ね、録画ができてませんでした。録画ができてなくて、ちょっといろいろとやりとりしちゃったんだけど、まずね、どんなやりとりしたのか、こんにちは、はじめまして、アカウントまだ売ってますかって言われて、あ、売ってるけど、つってね、なんかわかんないけど、上から目線で、来ました、相手が。で、そっからね、俺がね、このアカウントはあなたが使っていたやつですよね。でね、まあ一応、ちょっと相手をドキッとさせる意味で、打っていました、これを、この質問をね。使ってるに決まってるやん、ということでね、めちゃめちゃ、舐めた態度なんですよ、相手が。もう詐欺しようとしてますからね。そうですよね。すいません。と送りました。今も値段は100万円なんでしょうかって送りました。そしたら、
100万って打てばいいのに、全然すごい分かりづらい、この一個一個打ってきて、100万円だね、もしかして買うってね、感じでちょっと相手がノリノリになってきた。なんでここで買いたいと思ってます。なのでいろいろと質問いいですか。まあ、一応ねここで買いたいと思ってますって打って、で多分ね相手からしたら、まあこれ詐欺する気満々で、まあ、買いたいって言われただけでもね、無料で100万円がゲットできるわけだから、もうめちゃめちゃウキウキ状態なんで、まあちょっといろいろと質問させてくださいっていうね、まあ、このタイミングで言いました。今あ、いいよいいよっつって来ました。でここまでが録画で切ってませんでした。はい今ここまでしたんですけどね、どうしようかな。まあいろいろと質問をしたいんだけど、何歳ですかをまず聞くか。だって一応この人シーズン0からお小遣いとかお年玉を使ってなんか課金してたって言ったけど、これね小学6年生ですとか言ったらね、小1の頃からお年玉とか使って課金してたってことでしょ。ありえるわけがないからね。何歳ですかって送りました。あ、売ってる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 売ってます。まあそういうこんな感じでね、まあ今リアルタイムで返してくれてるんで、22ですけどにっこりマークピースこいつバカ詐欺してるやつがピースできるわけねえだろ。何してんの。僕はちなみに、14歳です。は、ダギが調子乗ってられない。ちょっと待って。え、こいつやべえだろ。おい、22歳か、お前、ほんとに。は、ガキが調子乗って払えないくせに買いに来んない。めちゃめちゃブチ切れてんだけど。やばいやばい、14歳って言ったから、100万円ないと思われてる。マジで払えますよ、感出すために。僕、お父さんが、社長なので、僕、お父さんが社長なので、全然買えます。なんならお小遣い30万円くらいもらってるので、本当に買えますよ。まあ、もしね、この文章でね、あ、そうなんだって、相手が納得した場合は、完全にね、22歳ではないですね。そうなん？まあ、いいけど、納得しました。説得しました、このデタラメ文章で。売ってるアカウントは今使えるんですかと打ちました。普通に今怠慢して遊んでるけど、え、今使ってんの。え、今俺が使ってますけどね、このアカウントが。あれおかしいですね。どういうことなんでしょうか。プロゲーマー目指してないけど、なろうと思えばなれる実力って感じ。すご。強いらしいです、めちゃめちゃ。やっぱすごいなあ。れ、なんかめっちゃ来てるぞ。めっちゃ来られてきた。買ってくれたらコーチングとかしちゃうよん。ピース。出たピース。あ、証拠ね。ちょ、画像来たわ。え？舐めてんのか、こいつ。嘘でしょ。あ、証拠ねって。ちょっと待って。俺、今のシーズンじゃないやん、これ。前のシーズンの、多分、俺の動画切り抜いてきてるよな。すげえや。ちょっと、お前なんで止めんご。いいやん、別にこんぐらい。めちゃめちゃすぐ切れるやん。すみません。いや、こっち言い返したくなってきたな、そろそろ。俺が100万円払うわけなんだから、この人下手に出ないとダメなんよ、普通。別に。良くないですか。いや、ちょ、言わない方がいいか。ちょっと、ちょっと、一旦落ち着こう。落ち着こう。危ない、危ない、危ない。まあ、これで 100%。あ、全然、許すわ。って多分言うから、絶対。絶対、全然許すわ。って言ってくるから、これ。100%。全然許すわ。ほら。まんまやんけ。はい、じゃあ、ここで、もうちょっと、詰めた内容いきますか。疑ってるわけではないんですけど、直接見たりすることはできますか。まあ、見せれますよね。さっきだって、あ、証拠ねーとか言ってなんかね、写真も送ってきてたし。全然いいけど、見たいん、お前。てか、疑ってんのキモいね。やば、こいつ。やばすぎやろな。疑うに決まってしまって、マジでブチ切れそう。あ、やばいやばいやばい。疑ってんのキモい。送んないけどね。まあ、耐えますよ、ここは。まあ、後でね、ロビーに本人が来た時にもうボロカスに言うんで、まあいいや、お前ら何ぜ。これ PC ですって言っとか。PC ですってちょっとビビっちゃうかな。あ、お前デスペ。こいつマジでやばいだろ。何決めつけてんの。社長つってんだろ、親が。なんでアカウントを売ろうかと思ったのかを聞かないとですね、ちゃんと。フォトナー来た。キッズ記名詞。うざい。まあ、この人が一番思われてるだろうな。あ、あと、みんな雑魚すぎ。俺に勝てるやついないからさ。あー、なるほどね。プロになろうと思えばなれるとか言ってたもんな。相当、実力はあるらしいですね。
じゃあちょっと、やりましょうか。今からできませんかか。いろいろとね、なんか、最強だの、なんか、なんだか、言ってるから、低スペだお前は、とか言って、めっちゃ言われてますからね。ちゃんと来ることを願いますけど。おー、いやいや、いいですよ、だって。マジで？来る？これはやばいぞ。え、俺どうしよう？これサブアカで行けば、バレないかな？オッケー。これでじゃあちょっと。オッケー、じゃあちょっとね、ここからは、俺のアカウントを売ってるやつと、直接対決します。はい。まあね、まあもし本当に売ってんだとしたら100万円で買ってあげようかな。うん。まあ、売ってるんならね、送られてくんの待ちましょうか、ID 送ったんで。